お久しぶり。あれ、どこ行くの？久しぶり。あれ、覚えてる？なんかすごく体をスリスリされます。なんでや。この前ついてった猫覚えてるんじゃないか覚えてる？なあ。スリスリあ、すごいスリスリしてる。猫がすり寄ってきてます。なんかたまにこいつシャーシャー言ってない？大丈夫？言ってる。軽く怖いんですけど。これはどういう状況なのでしょうか。鼻水が風邪をひいてるかもしれない。花粉症かな、俺と一緒で。猫助もよくほら鼻ちょうちん。鼻ちょどうやら鼻水を猫助連れて行ってもらおうか。向こう行くか。おい。動きたくないね。かな、やっぱり。いや、この子だよ。尻尾が。じゃあ何好きにしようかな。シャー。何好きにする？今日命名。君の名は花粉がすごいから、何をしてるんだ？何をしてるんだ？何をしてるんだ君は。スリスリしてる。それは何をしてるんだ？スリスケだ。スリスケ。スリスケ？スリスリするからスリスケ。スリスケと命名させていただきました。スリスケ？じゃあな。じゃあな。お前花粉症が治ってからだな。スリスケ花粉症になっちゃったんだね。1週間で花粉症になっちゃったんだね。ちょっと今日は邪魔してほしくないみたいなので、この辺でパカパカ。あれ猫フィックに近寄ってきてますね。あれどうしたんでしょうか。猫フィックも花粉症なのになんかすごい近寄ってきてますね。どうしたんでしょうか。あ、自らこの声は何ですか？どうしたの？なんかすごい今のくしゃみは花粉症になっちゃったんですね。やっぱ猫もなるんですね、花粉症に。あっちかな？あっちか。またついてこいと言っている。ついてこいと言っている。よくついてこい。ですかね、やっぱり。スリスケ？あっち？またスリスケについていきたいと思います。今日は声がかすれてるね。スリスケ？あれ？お友達かな？あれ？スリスケとその連れについていってます。止まった。こっちへ来いにゃ。猫についていく。なぜか猫についていってます。猫についていっている。なんだこれ。2匹の猫に囲まれてる。
こでいいの？